疲れ様でございます。今日はですね、7月の9日ホームに名門ジュビロ磐田さんをお迎えしての J2 リーグ公式戦となっております。いやー、今日ね、山形ちょっと天候が不安定で、あと1時間ぐらいちょっと雨の心配あるんですけども、今は雨上がったばっかりなんですけども、ものすごく蒸し暑いです。いやー、で今日の、今日からモンテディオ山形毎年恒例の夏祭りだもんというイベントが始まります。ハーフタイムに花火が上がったり、あとはね、あのいろんな餃子フェスとかビール祭りとか、あと日によっては花笠パレードがあったりなどと、いろんなイベントが開催されます。こんな夏祭りだもんがいよいよ今日から始まります。で、夏祭りだもんということで、はい、今日も夏ユニのスーパーテコちゃん連れてきました。もちろんね、はい、通常バージョンのスーパーテゴちゃんも持ってきております。でモンティディオ山形はちょっと前節、レノファ山口さんとの試合でちょっと厳しい敗戦となってしまいました。で順位の方もちょっと下がってしまいましたね。でプレーオフ圏内の6位までとの勝ち点差が8と開いております。今日負けてしまうとかなり厳しくなってきてしまいますので、名門ジュビロ磐田さんをお迎えしての試合となりますが、何が何でも勝たないといけないですね。よし、今日は何が何でも勝ちましょう。応援で選手を思いっきり後押ししたいと思います。よし、行くぞ、勝つぞ、オン。はい、こんにちは、お願いします。どうも、こんにちは。はい、こんにちは。こんにちは。はい、こんにちは。ありがとうございます。はい、今日はこちらの冠スポンサー電録さんのご好意で、プレゼントが来場者の方に配られております。こういったサコッシュとかいろんな3点セットが入ったものをいただきました。電録さん、いつもありがとうございます。この後の社長さんの神スピーチ楽しみにしております。はい、今日のスタジアムグルメ買ってまいりました。今日からさっきも言ったようにモンテディオ山形夏祭りだもんというイベントが始まりました。毎回ね、あのいろんな、食事、スタジアムグルメのフェスティバルとか行われますので、その中で今日は餃子フェスが開催されますということで、こちらの鶏皮餃子をいただいてまいりました。鶏皮も餃子も大好きなんで、これはもう本当に食べてみたかったんです。そして、はい、いつものカフェレストランジュリさんの野田ちゃんのかぼちゃコロッケ、ちょっと前回の試合でいただけなかったので、今日は本当に楽しみです。ではこちらを美味しくいただきます。いただきます。ですね、長野パルセイロの砂森選手のお子さんが急性白血病を患われたということで、その家族支援の募金を今日こちらで行っております。リーグが違えど、応援するチームは違えど、サッカーを愛する者同士ですので、ファミリーだと思ってますので、ちょっとこちらの方協力したいと思います。1000円はね、グッズを1個購入するのを我慢すれば十分協力できる金額だと思いますので、ちょっとわずかの金額かもしれませんが、ちょっと支援の方に協力させていただきます。はい、こんにちは、お願いします。はい、すみません、どうもありがとうございます。ありがとうございます。はい、今日はファンクラブのサイン会当選しましたので、こちらサインいただいてきました。
今日は高橋純也選手でした。ありがとうございます。はい、間もなく選手のウォーミングアップが始まるのでスタジアムに入ろうと思いまして、いつものバンコクコーヒーさんのメガアイスコーヒーを買ってきました。そしてね、さっきからちょっと雨が降ったり止んだりしてるんですけども、ご覧のように雨の心配がなさそうな空模様になっております。この調子だと今日ハーフタイムに花火が上がると思いますのでね、今日は勝って上位進出のこの勢いを取り戻しましょうということで、行ってきまーす。We're still
分かりました。本間さん、後半に向けて熱いメッセージをお願いします。逆逆転でございます。自宅の方に戻ってまいりました。今日はホームにジュビロ磐田さんをお迎えしての一戦だったんですが、結果の方は残念ながら1対3というスコアで敗戦となりました。得点の経過なんですけども、前半28分に、ドゥドゥ選手に1点先制されてしまいまして、で後半10分ジャーメイン両選手に追加点2点目となるゴールを決められてしまいました。ですがその6分後に今日は久しぶりのスタメン起用になりました横山ルイ選手、もう起用に応えてくれましたね。もう久しぶりのゴールが生まれまして、1点返して1対2という形になりました。ですがなかなかね、こうペースをつかめなかったっていうのが正直な感想で、そこから試合が進みまして、後半の37分、松原選手に3点目となるゴールを決められてしまいまして、そのまま試合が終了しまして、残念ながら1対3という形でモンテリオ山形敗戦となってしまいました。いやめちゃくちゃ悔しいです。ただなんて言うんでしょう、やっぱり名門、そして上位に位置しているジュビロ磐田さん、なんて言うんでしょう、もういろんな面でもプレーもそうなんですけども、時間の使い方とかそういった全ての面で上回れてしまったというのが正直な感想です。いやー、1点取りましたけども、正直内容は悔しいですが完敗っていう形だったと思います。長いシーズンでこういった試合は、必ずいくつか訪れるものだとは思うんですが、今回の悔しい敗戦、これ引きずっても仕方ないですし、もう本当にいい意味でもうスパッと、もうこういう悔しい試合だったっていうふうにもう割り切って、もう切り替えて、もう対策を取っていただいて、もう悔しいですけど次の試合に臨みましょう。ちょっとプレーオフ圏内を争う上でちょっとかなり厳しくなってきたかなっていうのが正直な感想ですが、まだまだ諦めるには早いです。ですので僕自身はまだまだ諦めておりません。で順位の方なんですけども、残念ながら、12位という形になってしまいました。で次のリーグ戦となりますと、7月の16日アウェーで水戸ホーリーホックさんとの J2 リーグとなります。ですがね、モンテリオ山形はその前に7月12日水曜日に天皇杯の3回戦が我々モンテディオ山形のホーム NBA ソフトスタジアム山形で浦和レッズさんをお迎えして行われます。
いやこちらの戦いどういうメンバーで挑むのかっていうのも楽しみの一つかなっていうふうに自分では思っております。でリーグ戦の方が、さっきも言ったように7月16日のアウェーで水戸ホーリーホックさんとの試合、そしてその次は7月22日またホームに、なりますけどもビファーレン長崎さんをお迎えしての一戦となります。ですのでね、次のホーム戦となるとちょっと空きますね。ですが7月22日、その前の7月12日の天皇杯もなんですけど、僕この2戦とも現地に駆けつけてまた熱い応援で選手の後押しをしてこようと思っております。いやーまあ今日もっていうか、今日は朝から雨が降ったり止んだりっていうような感じでスタジアムがものすごく蒸し暑かったです。あーそしてもう正直悔しさの残る内容でした。もう汗まみれにもなりましたし、これからシャワーの方浴びまして、この悔しさ、そしてちょっとこの嫌な不快なこの湿気がムンムンする中でこうかいてしまって不快な汗をきれいさっぱり流して、直近の試合ですと、天皇杯の3回戦ですね、これから3日後、7月の12日ね、天皇杯3回戦浦和レッズさんをお迎えしての一戦に臨みたいと思います。いや本当に何回も言って申し訳ないですけど悔しい敗戦ではありますけども、もう割り切ってもう切り替えて次の戦いに前向きになって挑んでいきましょう。もう我々はもう勝っていくしかありませんので、ね、もうそのためにはサポーターはもう嘆いてる暇なんかないです。ですのでもう選手と共に前を向いて共に戦っていきましょうというわけでございまして、今日の観戦記はこちらで終了させていただきます。では最後までご視聴いただきましてありがとうございました。次の天皇杯、そして、ジェズリーグはその次となるとアウェーでの水戸ホーリーホックさんとの一戦、そしてその次7月22日のホームビバーレン長崎さんとの一戦、勝ちましょう、とにかく勝ちましょう、勝って勢いに乗りましょうということでございまして、最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。ではバイバーイ。